はい、おはようございます。おはようございます。今日もね、バス釣りに行くんだけど、今からちょっとあの秋めいたルアーたちを買おうかなと思って、フィッシングマックス足当てるの方に来ております。フィッシングマックス足屋店はね、なんとね、24時間営業してくれてるんでね、こう前日準備できない私たちにとったら非常に頼もしい存在なので、今日もね、がっつりねポイント貯めてくるんで、しっかりポイント貯めてくるんで、行こう、行きましょう、うん、このポイントカード私一回選択してもらったもんで、ね、バキバキにちょっとなってしまいましたが、ポイントしっかり貯めてくるんで行くよ。はい、じゃあ買い物終わりました。終わっちゃった。じゃあちょっと買ってきたもの、うん、まずこれ、リボクシャット。リボクシャット、うん、これ持っとったんやけどちょっとなくしちゃって。そうそう、釣れてたからね。そうそうそう、これすごい釣れたから、うん、これリボクシャットと、うん、あとはちょっともうちょっと先の季節になるけど、うん、メタルバイブ、サーキットバイブ大好きな、うん、両方4分の1かな、うん、ちぎるとブルーブラッククロ、ブルーブラッククロ、サーキットバイク2つと、うん、でスイングインパクトパッド 4.31、うん、これも釣れる、うん、でこれはあの、まあ、ノーシンカーウェイテッドフック、うん、あとはチャターのトレーラーとか、うんうん、その辺で使います。そうそう、色迷ってな、うん、運に任せたな。何色これ？グリーンパンプキンファイヤー。グリーンパンプキンファイヤー。とあとこれ、切らしてた線香3インチと4インチ。うん。で4インチの方はノンソル。ノンソル。うん。ゆっくりし。うん。これはね、鉄板でございます。鉄板。なんかね、うん、秋って薪とその縦のホールとか、うん、なんかそういうのもいい季節なんで、うんうん、いいでしょう。いいよ。大好き。で、あとまああのこれ、あの線香用のフック2つね、うん、ちゃんとゲーリーで統一しております、うん、これはね、本当にね、刺しやすいのよ。あの刺しやすい、うん、刺しやすい、うん、特に山線香分かると思う、刺しやすさはね、うん。これあの裏に、うん、あの何のワームに、うん、あの何のサイズ合うかっていうのもちゃんと書いてるから、そうそう、これ1枚取っとくといいよ。そう、分かりやすい。でそれが2つ、うん、とあとライン、ライン10ポンド、うん、Xレッド、うんうん、持ってなかったからね、うんうん、であとこれ、うん、アルデバラン MGL。 何やっとんねん。18アルデバラン、うん、今更買った、うん、何しとんねん。いや、ポイント貯めに行く予定やってんけど、うん、あの7000ポイントぐらい貯まっとってんけど、うん、あの全部投入して、うん、全使いしてしまったね、うん、全使いしてこれ買った。おかしいんじゃない。本当に。いや、ずっと欲しかったんけど、そうね、うん、で、まあ、なんでこれ買ったかって、うんうん、それが大事よ。そのお話してもいい？いいよ。、うん、これ、うん、バスバム M ね、うん、あの M と MH ベイトロッドあんねんけど、俺とまーちゃんさ、うん、基本 M と MH 同じような使い方しかそうやねんしてないんですよ、うん、なんかちょっとシンカーの重さ変えたフリーリグやったり、まあ、薪とかも全然使うんやけど、うん、なんかもうちょっとなんか軽量ルアーのバーサタイルロッドやのに、うん、なんか使う範囲が狭すぎるかなと思って、うん、そうやねん、ベイトフィニスよりももうちょっと重めの、うん、でもまあ2分の1オンスまでぐらいまでをいろいろちょっと使いたいなと思って、うん、それに合うリールっていうのを探してて、そうで、それで、まあ、候補に上がってたのがこのアルデバランの MGL と、うん、アルファス CT SV、うんうん、で実際にちょっとさっきどっちも触らせてもらって、そう、フィッシングマックス足当てで、うん、そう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 、うん、巻き心地はなんかシマノって感じだったね。ちょっとぬるっとしてる感じ、ね、ぬるっとしてる。でアルファスの方が結構軽いっていうかね、うん、サーッと回るような感じで結構クラッチも軽くて、うん、
なんかその辺も良かったんけど、こっちの方が 35g ぐらい軽いんだよね。そうやね、本体が、うん、だ結構こう持ち替えて持ち替えてって言ったらもう結構な差がね、結構な差が出てな、重く感じてしまった、うん、そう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 、アルファスの方が感じられるぐらいで、うん、であとはベアリング数とかも違うか、うん、こっち10個、そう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 、ちょっとずつ、うん、アルファス7個、ビアスとかは一緒、まあほぼほぼ一緒ぐらい、これ7.4、向こうが 7.2、 7.2 やったな、うん、ほんまにこう値段もあんまり変わらんかったよね、3000、4000ぐらいか、うん、しか変わらんくて、でも どっちしようみたいな、うん、めちゃくちゃ迷ってんけど、うん、やっぱ最終的な決め手は、うん、名前アルデバラン、アルデバラン名前、めっちゃかっこいいな、俺セイントセイヤ好きやからなんかマジで本当にバカな理由やなセイントセイヤのアルデバラン好きやから、まあ、あいつめちゃくちゃ強いからな、めっちゃ強いね、めちゃくちゃ強い、あんだけこうセイヤとか頑張って、うん、角一本しかおられへんから、ね、ほんまやで、やっぱそれだけの剛性あるっちゅうことやわ、多分そうやで、うん、左の角1本だけしかおられへんかった、そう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 、そらめちゃめちゃ強いで、あんなキンキラキンのゴリマッチョの体型でほんであれ知っとる、二十歳やでそう、ああ見えて二十歳、ああ見えて二十歳で、うん、身長 2m10cm そら強いやろ、あちなみにこれハイギアね、ごめんなさい、ハイギアね、ハイギア、その 7.4 の方、うん、ハイギアの左巻き、うん、ちょっと中開けようか、開けよう、いいね、でもちょっと正直言うと、うん、形はすごいかっこいいと思うねんけど、うん、アルファスよりも気に入ってんねんけど、うん、色はアルファスの方が好き、わかる、うん、だからフォルムがこっちで色がアルファスやったら最高やったね、最高やったね、うん、ちょっとあれかな、もう映っとうと思う、うん、映っとう、かっこいい子映っとるわ、ほんと、うん、これこっちスマートなフォルムよね、シャープな、そうよね、うんうん、なんかアルファスってこうなんかカクッとしたよ、うん、うん、なんかおてっころっとした感じ、うん、なんかスプールの30杯のスプールとかもほんまに指ぴったりぐらい、ね、ぐらいやった、収まりいいんかどうか、うん、よくわからんから、うん、なんかそんな感じやったけど結局こっちにしました、なんかね、来年ぐらい新しいの出そうやけど、そうやなよく考えて帰るよマジで、うん、いやでもすっごい楽しいの使うの、うん、でそれこれ、うん、M のロッドに10ポンドで、うん、ライン巻いて、うん、まあ、プロ専攻ね、ゴリグルぐらいとか、うん、からまあちょい重のラバージグ、スモラバとか、うん、あとは先方シャッドとか、うん、クランクとか、そう、そういうシャッドクランク系を気持ちよく投げたかったの、うん、そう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 、そういうのをちょっとこれでこれとこれで、うん、やろうかなと思って勝ちました。投げるとき何って言うんだっけ？グレートホーンアルデバランの必殺技、必殺技本当に分かる人しか分からない、うん、いやでも多分世代的には多分、うん、皆さんドンピシャ世代なんじゃないですかね、うん、だからグレートホーンで、うん、左角折ったろうで自ら自立ちょっと今からこれで、うん、ロセットで釣り合って、うん、入魂、入魂、うん、目標入魂、最強伝説生み出そう、うん、久々や、なんか私今までさ、うん、なんか何でもいいと思ってたん、実際よく分かってなかったから、うん、けどなんか今日いろいろ触らせてもらって、うん、ちょっと私違いが分かる女になってきた感じあ、これアルデバランMJL と、うん、アルファスこう、そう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 、触ってみて触ってみて、うん、なんか使うのが楽しみとか投げてみたいっていう感情が、うん、分けれるようになった、あ、なんかそれが嬉しい、でもなんか巻き心地とかさ、クラッチの感覚は、うん、まーちゃんアルファスの方が気に入ってたよね、うん、なんか滑らか、なんかさーって巻けた、さーって巻けるね、うんうん、そうで、あとはもう SV スプールね、うん、SV スプール G1 ジュラルミン製の SV スプールって、うん、俺も スティーズ SV 持ってんねんけど、うん、すごいなんか使いやすいから、うん、めちゃくちゃ迷ったけど、うん、やっぱり名前やなあ、走ってる走ってる、はぁー